くしゃみをした後、さっきまで何しようとしてたんだっけってなることあるわよね。これはね、くしゃみをした一瞬、脳が金属探知機にかけられているからなの。この時、しようと思っていることが金属だと判定されると、頭から弾き出されて忘れてしまう。弾き出されたしようと思っていることは、そのうち自力で歩いて戻ってくるから、少し待っててみるといいわ。